皆さんこんにちは、フロマスクです。今回は Steam でデモ版が配信されているこちらの Android シミュレーターに挑戦していきたいと思います。はい、ということでこちらはタイトルの通り Android ですね。宇宙船を管理する Android になっていろいろやっていくシミュレーターゲームみたいですね。残念ながら日本語には対応していないんですが、早速どんなゲームなのかプレイしてみましょう。お、あ、なんかアンドロイドレベルがありますね。アンナ、マリー、ソフィア、怒ってるなソフィアさん。デモ版ではアンナさんがだけか。アンドロイドですね。おー、あ、すごいすごい。結構でかい宇宙船ですね。あ、何年だったか見てなかった。おー、かっこいいな。アンドロイドシミュレーター来た。アンドロイドなんですよね、プレイヤーは。おー、来ましたね。あ、重い。これ、体は見えないのか。あ、コックピットでもう、アンドロイドなのかな。姿が見えないけど、テイクパワードリル。アンドロイドだけど、ここら辺のツール、あ、リーンできますね。左クイックで取れる。ドリル、ビットセット？ドリルの付け替えかな。はあ。ラップ、あー、ノートパソコンを、どうやって使うんだ？ F？ あ、ジャンプもできる。あー、なんかいろいろありますね。管理者用のあれとか、あ、これかな、あー、USB か。はあ。あー、フラッシュライト。え、アンドロイドだからついてんじゃないの、そう。バッテリーとか、いけましたね。あ、右上にいろいろメーターが出てて、酸素レベル、一応、館内が22度ってことか。なるほど。とりあえずこう、整備していく感じなのかな？ドアがロックされてる。これで開けるのか。ああ、開きましたね。ああ、閉まった。ああ。ここに入んのか。はい。おー。はい、ここでなんか洗浄かなんかしてんのかな。はい、とりあえずこの線に沿っていけばいいのか。あー、今地球近くにいるの。とりあえず実験室に行けってことですよね。おー、でもいいですね、宇宙船内なかなか雰囲気あるな。はいはい、どんどん行きましょうか。あー、いろいろ書いてあんな。結構広そう。あー、ここがラボなんだ。あー、あ、ボルトを取れと。これ、アンドロイドがやってるんですよね。ここで、壊れたモジュールを取れって書いてあんな。ダクトが、壊れちゃったんですかね。あ、これか。はい。インベントリーに入った。ほう。あ、これも取った。それが壊れちゃってんのか。Go to Lab, check the Lab. もういいの？あー、こっち側行けと。ロボなんだ。アンドロイドなんですよね、これ。わー、でもすごいな。めちゃくちゃ広いですね、宇宙船内。あ、燃えてるぞ。あ？ストップザ、あー、消火器を使え。消火器どこにあんの？持ってんの？消火器、あー、これを使うの？はい、アンロックして、あ、これ人？あー、やばいな。消火器どこにあんの？なんか人が冷凍保存されてんのか、これ。そういうこと？
これ何？あ、ターミナルか。へえ、どこにあるんだろう。消火器。え、消火器どこにあるの？あ、これか。あ、ありましたね。はい。これで使うとき、あ、出せますね。結構大変ですね。はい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 。消火器で消火と。あー、もうなくなっちゃった。あ、消火器は？あ？もうないの？消火器を。あー、人がいっぱい。あ、ここに消火器ありますね。はいはいはい。地道だな。はい、消火器。消火ですね。いや、これなんで燃えちゃったんだろう。もうなくなっちゃった。消火器が足りない。はいはい。どんどん行きましょう。ちょっと、消えないぞ、これ。火の元を消さないとダメか。消火器がない。アンドロイドこんなアタフタするもんなの？慌ただしいですね。こっち側か。ああ、こっちから消すと良さそうですね。火の元なのか、そっち側が。ここが消えないな。消火器が欲しい。消火器どこ？ああ、あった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 。はい。はいはいはい、ラスト。熱い熱い熱い。オーバーヒート。ちょっと待って、これ消えないんですけど。なんでこれ消えないんだ？消火器、消火器。もっとでかい消火器ないのかな？ちょっと消火器が足りないんですけど。あともうちょっとなんですけどね。ここの部屋にあるかな。 あったあった。消火器めちゃくちゃ使うな、消火器。あ、ダメージ食らっちゃってんな。なんかいろんな角度からやんないと。あー、消えた。アンスクリューザコントロールモデュール、ダメージドファーム。あ、こっち側行けってこと。はい、またここもダメージ食らってんのか。修理どっかですんのかな。いや、アンドロイド大変ですね。やることが多すぎる。人間は、冷凍保存、冬眠してるってことですよね。目的地に着くまで。その間の雑用をアンドロイドがやるってことか。これ戻ってんのかな。いやいやいや。あ、下行くんだ。サーバールーム。ほう。次はなんだ？もう火災は勘弁してほしいな。あ？なんだこれ。サーバールームで、アラウンド 18？ サーバーの温度を18度に設定しろってことですよね。なんかもっと、アンドロイドだから、こんな、物理的に来なくても。なんかネットみたいな感じで遠隔でできないの、こういうこと。どうすればいいんだ ?18、これ上げればいいのかな。すごいアナログな形で頑張るんですね、アンドロイドが。あ、なるほど。右上の気温、室温を変えるのか、18度に。結構こう、微調整しながらってことか。これがあんまりファンのスピードですよね、これ多分。あ、これが遅いと。結構細かいですね。で、微調整しながら18度にすると。あ、いいの？ 20 度ぐらい。アナログですね。エレクトリックルームワークショップへのリペア。あ、壊れたモジュールを直せと。こっち側か。他にアンドロイドはいないのか。あ、帰ってきたのか。ここで直すのか。
なるほど。これもアナログな感じでやっていく感じですね。どう直すんだ？クリックトゥーハンドル。はあ。何これ。はあ。ショルダー。あ、ハンダゴテでなんかやってんだ。ああ、こっち側か。あ、間違えた？これか、取るの。取っちゃいけないの前取っちゃったかも。あ、バッテリーオブライフが減ってる。こう、バッテリーゼロになると死ぬのかな？これで、裏面にして、で、取ると。で、早くしないと、アンドロイドのバッテリーがなくなっちゃう。はい。で、これで、ハンダゴテ。大変ですね。アンドロイドも楽じゃないな。人間様のために頑張らないと。はい。うん。まだ他にモジュール？これ？同じような感じか。わかった。やり方わかった。めちゃくちゃ細かいですね。あと8%しかない。バッテリーはどうすればいいんだろう。はい。はい。急ごう。はい。細かい。あと6%しかない。はい。休憩したいんですけど、ダメかな。あー、ローバッテリー、ローバッテリー。ちょっと待って、どうすればいいの、ローバッテリーは。バッテリーなんかありましたよね。うん。ローバッテリー、あと1%しかない。どうすればいいの？ デモ版ではチャージできないみたいですね。で、コロニーの人間は全員、私のせいで死んだってことですよね。ああ、つらいな。ああ、また来た。じゃあ、これ時間制限があるから、どんどん行かないと、火災で手間取っちゃいましたね。ダッシュダッシュ。急げ急げ。はい。ここで。ああ、これ全然最初燃えてなかったんだ。燃え広がっちゃったんですね、さっきは。はい。これで。あ、全然早く行けた。ささっと消火すればよかったみたいですね。忙しいだ。これで18度ぐらいにしたいので、はい、 OK ですね。 早い。めちゃくちゃ早いですね。で、修理かな。はい、戻ってきた。いいですね。アンドロイド最適化されてきた。 学習してますね。はい。はい、できた。OK ですね。あー、で、これをまた、パンに入れろと。よし、急ぎましょう。まだ13%だけしか使ってないんで。それで、ファンに。これでいい？もう一個のファンに入れて、空調ですね。空調整えよう。はい。はい。OK、できた。次は？時間がないですからね。バッテリー残量があるんで。45度にしろ。こっから新しいミッションですね。おー、あ、植物慣れか。はい。ん？ 45。はい。OK。こっち側は？オプティマルなんちゃらを65？ これかな？はい、できた。すごいですね。めちゃくちゃ広いな。次は？オプティマルなんちゃらを75。はい。
これじゃない。これか。オッケー。急ぎましょう。次は14725 はあ、Go to テクノルーム AV チェック AV デバイス、ドアコードは1472、これか。こっち、はあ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 、なんかすごい、ああありましたね、147 これもロック必要ってあ、管理してるアンドロイドなんですよね。はあ、あ、ないこれ、音楽をかけるってこと？お、ないこれ、ビジュアルシステムか。あー、どうすればいいの。あー、これ入れればいいのか。音楽流して人間様のために音楽を流すってこと？どうすればいいの？他は。あー、もう終わりってこと？ここは人間たちが楽しむ場所ってことですよね。娯楽施設だ。あー、ボールとかありますね。あ、終わったんだ。終わりですね。これで終わりだ。あの、人間が冷凍保存されてるとこ行きましょうか。現状今できるのはここまでなんですね。あー、でもすごいな。結構いろんな施設ありますね。ほい、人ですもんね。多分冬眠状態。これ動かせんのかな。あ、動かせない残念。誰か遊び相手を起こそうかと思ったんですけどね、残念ながらダメみたいですね。コックピットとかいじれんのかな。コックピットなんかできないのかな。やることやったら暇ですね、アンドロイドも。人間が起きるまで待つしかないですもんね。まあいいや。いやでもなかなか面白いですね。また製品版が出たらプレイしてみましょう。ということで今回はこの辺りで一度終わりにしたいと思います。